はあ、そしたらまた上に上がるじゃん。いや、下向けばいいね。見て、おしろーい。ダニエル・ウェイントンの時計とモニター企画でコラボしてて、時計をね、これとこれお揃いにしたんです。イエーイ。こんな感じ。ちょうどね、時計を一緒に買いたくて。そう、あ、お揃いのやつ。こんなにおしゃれな時計を買うつもりはなかったんだけど、お揃いのやつが欲しいねみたいな話してたんだよね。そしたらまさかこの会社からプレゼントさせてもらった。プレゼントしてもらった。で、マナたちのお揃いのもあるし、もっと可愛いなんかカジュアル系な時計もいっぱいあってね、種類がすっごい豊富なの。そう、もうね、めちゃくちゃね、クラシックで、うん、これはね、何の服にも合わせられるようにした。お、いいね。うん、こんな感じです、うん、ってことで今日のビデオは質問、質問返し、コメント返し。イエーイ。前はあの Q&A とかやってたけど、そう、よくコメントとか見てると返したいけど一人一人返すのはやっぱ大変だから、どうしよっかみたいな話をしてて、じゃあもう動画で返そうっていう話になったから、今日は、あ、ここに映ってるか、そう、ここにあるコメントを返していきます。じゃあ早速どうぞ。読むね。うん、え、上から？上から。これ名前読むの？いいよ、そのコメントだけ。え、まだ普通に、うん、素敵すぎる、ジャマラ好きすぎるって。そうそう。え、なんか読むの嫌だな。やって。動画待ってました、出産までもうすぐですね。うん、気になってるんですが、最後の BGM はの名前は何ですか？この時はさあ、この BGM は何でしょう？てかね、BGM 聞かれるけど撮って。めっちゃ曇ってて見づらいけど、雪がめっちゃ積もってる。いやー、久しぶりのビローク最後だよ。で、これチョコソース。CM。 今日は雪で病院に行けなかったけど、今週の金曜日病院になったんだけど、ジョンが仕事だからずーっと YouTube 見ててさ、これで OK だ。ああ、これか。じゃあ今日はここまで。これなんだっけ。しかね、そう、止めて、ちょっと待って、一回聞こう。No, you're sure you see I don't take things for granted.っていう BGM だけど、うん、そう、 BGM ね、よく聞かれるんだけど、いちいちね、題名を書いて保存しないんだよね。そう、なんかごちゃごちゃってなってるやつを保存して、そう、これだって覚えてやってるんだけど、なんつったんだろうね。動画見てて本当に元気もらえる。いつも素敵な動画ありがとうございます。この人はね、いつもコメントくれる。昔からね、コメントくれるんだよ、この。しかもめっちゃ詳しくくれるよね。そうそうそう、ありがとうございます。マーチはありがとうございますって感じ。でも、そう、この人ね、今返そう。ありがとう。ありがとう、クイリ。じゃあ俺が言うからさ、マナが。OK。返事して。待ってた、最高。早く言えよ。なんで返したらいいのか分かんないもん。待ってた、最高。イエーイ、今のも最高。はい、素敵すぎる、可愛すぎる、元気な赤ちゃん生まれてきますように、頑張ってください。ありがとうございます。今日の休憩もうすぐ。今 何時？違う、何時じゃん。何で時間しない、ここに時計ある。何日？24日ね、もうすぐだよ。だって2月11日だから、大体の予定が、うん、そう。でもこの前検診行ったら、まだ出てこなそうですねって言われちゃったんだよね。楽しみにしてました。次の動画、赤ちゃん生まれてくるのかなと楽しみにします。早く赤ちゃんの子。ああ、そういうことね。結構赤ちゃんコメント多いね。そう、みんなめっちゃ応援してくれてる、うん、まー、あ、ちゃん可愛いな、そして綺麗も兼ねてる、兼ね備えてる。今年は受験だから、バレンタインチョコ焼きそば友達にあげようかな。ああ、そう、まだね、まだ実は食べてないんだけど、そう、うん、今日ぐらい食べようか。そう、友達ぐらいならあげてもいいと思う。好きな人はやめた方がいいかな。
なんで？会いたいな。グリーンランドのやつだ。ミートアップの。そう。ああそう。次のミートアップね、いつから？多分ね、4月か5月の時。うん。赤ちゃん生まれてから1ヶ月は外に出れないし、でも4月か5月ぐらいにやるから、だって去年の3月にやったでしょ。うん。楽しみ。暖かい方がいいでしょ。そうだね。その時春ぐらい。うん。もうすぐ。赤ちゃん、人気出て痛くて辛い時、赤ちゃんも出てくる、一緒に頑張ってるんだって考えると胸が燃えちゃうが、いつも楽しく痩せるワイヤーため、子育ての疲れ癒されてます。私は絶対のが楽しみしてるよ。この人もね、いつもコメントくれる。そう、主婦ってか、この人も主婦さん、ママさん、ママさん、この人もママさんで、よくアドバイスとかもくれるし、応援もしてくれるからね。ありがとうございます。また見てる、10回も見てるよ。そんな、あ、これメイクアップなんすね。あー、そうね、めちゃくちゃ見てるじゃん。はい、読んだって。え、マナが、うん、マナちゃんお腹大きくなって、そろそろから本当に楽しみです。あの、変な風に読みたくなっちゃう。出産大変ですが、頑張ってください。今まで初めからマナちゃんたちの動画見てきたけど、本当にマナちゃんたちどんどんママになってきてる。動画で毎回動画で楽しさを教えてもらって感謝です。ね、みんな感謝って言ってくれるけど、マナちゃんほんと感謝って感じ。感謝って感じ。あけてもらったら私はもう号泣だ。ねえ、泣かないで。全然さ、頭入ってこなかったんだけど。お腹大きい、やっぱりまなちゃん可愛すぎます。東京寒そうですね。体壊さないように気をつけてください。本当にね、朝ね、起きたくないよね。あ、もうこのまま寝てよって思っちゃうけど、周りにはパッと起きるよね。なんか自衛隊みたいに。いや違うね、これすごい、お腹がはち切れそうになってるって。本当にはち切れそうだよ。そう？いつもあるんですか？2月11日の予定日なんだけど、まあそんなぴったりに生まれてくるはずはないから、その前か後。まなちゃんのコンタクトどこですか？おう、まなちゃん本当に可愛い。同じ年は思えない。まなのコメントじゃない、コンタクトは眼科でもらったので、どこのか全然わかんないんだけど、眼科で度を測って、その時に入ろうぞって言ってもらったやつなのね。だからどこのかわかんないけど、超ナチュラルなやつです。ディファインなら多分全部ナチュラル、黒か茶色しかないから。つぶつぶうまいって。俺？え、そうだよ、ジョンがやってるやつ。あ、そっか、俺か。でしょ。でもさ、もっとあれさ、なんかさ、飽きてきちゃったってことで、雪合戦ビログはこんな感じかな、コメントです。定期的にこうやってコメント返したらいいなって思ってる。じゃあ今日はこんな感じで終わります。たくさんのコメントと応援とコメントと、たくさん応援コメントとありがとうって感じだけど、ありがとうだね。意味わかる。はい、いっぱいコメントくれてありがとう。グリコーン。終わり。